週刊運輸です。よろしくお願いします。三好です。よろしくよお願いろししくお願いします。じゃあまた三好さんが新ネタを考えてきたということで、よろしくお願いします。ます。で、これ、まあ、この間のやつだ。この間のやつなんですけど、ええ。暴れまくってますが、どっそう。かで止めます。こいつはなんかちょっと乱数も落ち着かせるのが大変でしたね、なんかね。それでですね、はい。これを、まあ、黄色の三角形の重心で、黄色の三角形を分割します。お。あれ？ああ、まっすぐの線が引けない。ああ。で、ここも重心で分割します。これは同面積の三分割になりますか？重心だから。重心だとそうかな。3分の1。そうですね。重心っていうぐらいですからね。こんなことになりますね。はい。だから、この真ん中の赤い三角形に三角形のヒレがついて、六角形になると。ああ、なるほどね。ああ、で、六角形ですか。そこはまっすぐにもならない。なる場合もあるけど、ってことか。まあまあそんなとこですね。で、まあこっちとかにも分割。まあまあね。要は六角形の敷き詰めが変形してると。いうふうに変換しようじゃないかということですか。そういうことです。はい。なるほどね。それはやってみましょうね。じゃあ。そして、できれば六角形、外側も六角形の方がいいのかな。まあ、そうですね。なんか途中でブツンと切れて、外形は正方形かっていうとなんかちょっと気持ちが悪い気がするな。なるほどね。あ、で、正方形を、ああ、ええ。前回正方形乱数、正方形乱数っていうのを繰り返しになってましたけど、正方形乱数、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 最後正方形ぐらいにしといていただけるといいかな。そこの乱数はどこで振りますか？どうしましょう。正方形で振ると正方形のあの動きにはとらわれるけどね。六角形には振れないのか。重心がある分が六角形も何か条件のある六角形になるの？じゃ三角形で作ればいいんだ、結局。まあまあそうですね。赤い三角形を作り、あ、でもやっぱり2個、三角形の黄色と赤の2個分は振らなきゃいけないんだな、乱数はね、きっとね。まあ、乱数の振り方はまたちょっと細かく後で考えますか。お手間なようなら、正方形の時のやつでまあ、いいそでのす。まんまただ一応、一旦やってみるとかね。ただいいですね。なんか急にゴールまで行かなくていいんで、じゃあ、この間のやつを単に六角形にしてみるのをちょっと挟むとかでもいいかもしれないですね。はい。そうですね。あ、じゃあそうしときますね。はい。わかりました。とと。いうことで、はネい。タ伝わったようなので。ああ、はい、そうですね。見てる人は何だかわかんないかもしれない。説明足んないかもしれないけど。説明足らないとも言われたこともないんで、まあ。あ、じゃあ、チャンネル登録をぜひよろしく。じゃあこれは作っていきましょう。よろしくお願いします。パズラ部長が出まして、パズラ部長6ですね。おめでとうございます。あ、そう、おめでとうございますって言って、で、今回はグラスパズル特集ですね。そしてここに自分はまあグラスパズルとは関係ないんですけど、パズナミン C という、パズルの跡地、パズルの問題のあ、今回3問掲載してます。簡単。岩井さんの記事。ああ、そうですね。まあ、見てみてくださいということで。まあ、詳しくは概要欄にパズラ部長6っていうことですけど、あります。5からだいぶ空いてるんじゃそうですね。10年ぐらい空いてるって話。ないですか？ 10 年すごいですね。ええー。
よろしくお願いします。はい。